今日も一日ご苦労様でした。このチャンネルはあなたを心地よい睡眠へと誘う朗読チャンネルです。夜風を感じながら詩と短編の旅に出ましょう。眠りの世界へと導く物語をお届けします。この動画は詩をテーマにしたオリジナルストーリーを6話お届けします。当チャンネル眠りの語り部ではあなたの夢のお供になる物語をご用意していますので、深い眠りへと旅立つ前に、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それではおやすみなさい。夜風の詩。ソフィアは屋上の一角に座り、夜空を見上げながらペンを走らせていた。都会の喧騒を忘れさせる、この緑豊かな屋上庭園は、彼女にとって最も心地よい避難所だった。彼女の周りは夜の静けさに包まれており、唯一聞こえるのは遠くの交通の音と時折吹く優しい風の音である。ある晩、ソフィアは新しい詩の一節に詰まっていた。詩の言葉が心の中でまとまらず、苛立ちを感じ始めていたその時、突然の強風が彼女のノートをめくり、書きかけのページを空に舞い上げた。ちょっと声を上げつつ、彼女は立ち上がり、飛んでいくページを追いかけた。風はページを屋上の隅へと運んでいき、ソフィアはその後を追いながら、未知の部分へと足を踏み入れた。彼女が見つけたのは小さな扉と、その奥に広がる隠れた花園だった。まるで時間が止まったようなその場所は、都会の真ん中にありながら、全く異なる世界のようだった。ソフィアはその美しさに息を飲み、しばし言葉を失った。ページは一つの大きな葉の上に静かに落ち着いていた。彼女はそれを拾い上げ、周囲を見渡した。この花園は誰が、何のために作ったのだろう。好奇心が湧き、彼女はこの場所を探索することを決めた。その夜、ソフィアは花園で見た景色と感じた感情を詩に込めることにした。彼女は静かに詩を朗読し始めた。夜の風に誘われて、さまよいで会う秘密の庭。月の光り輝く下、静寂が語る物語。花びらに触れる指先、時間を忘れさせる香り。ここは過去か現在か、心が溶け合う場所。彼女の詩は新たな章を迎え、彼女自身もまた未知の物語の一部となったのである。ソフィアがその秘密の花園を裁縫したのは日が落ちてからのことだった。屋上庭園のこの隠れた一角は昼間の光とは違う月明かりに照らされた神秘的な美しさを放っていた。彼女は小さなノートとペンを持ち、新しい詩を綴る準備をした。その夜、花園は静かで、風もほとんど吹いていなかった。花々は夜の帳の下で異なる色を見せ、ソフィアの感性を刺激した。彼女は一つの花に特に惹かれた。それは夜になると開花する珍しい種で、淡い紫の花びらが月光に照らされて幻想的に輝いていた。ソフィアはその花にインスパイアされ、ペンを走らせた。月下の誘惑に、静かに開く紫の秘密。夜ごとに繰り返す、この花園の奇跡。こぼれる光の中で、僕らの言葉も花開く。夜風に乗せて、君に届けるこの想い。詩を綴り終えると、ソフィアは深く息を吸い込み、その場の空気を全身で感じ取った。彼女はこの花園で多くの夜を過ごし、自然の一部として詩を紡ぎ出すことに夢中になった。日々、彼女の詩は成熟していった。花園の植物や昆虫、風の音、月の軌道に触発された言葉たちは、ソフィア自身の成長とともに豊かさを増していった。ある日、地元のカフェで彼女の詩の朗読会が開かれることになった。多くの人々が彼女の詩を聞きに集まり、その中には他の詩人やアーティストもいた。彼女の詩が人々の心に響き、彼女は新たなつながりを築いていく。
朗読会の終わりに、ソフィアは参加者全員に向けて、その日の朗読で最も心に残った詩をもう一度読み上げた。風を継ぐ言葉たち、夜の庭で生まれた歌。心に灯す小さな光、明日へと続く道。彼女の詩は人々の間で共鳴し、彼女自身もこの地での居場所を確かなものと感じ始めていた。月明かりのもと、屋上庭園の静寂はソフィアにとって創作の源となっていた。花園での朗読会が成功した後、彼女は自分の詩が地元のコミュニティに与える影響を実感し始めていた。そんなある夜、ソフィアは庭園で奇妙な現象に遭遇する。彼女が詩を綴っていると、突然、庭園の中央にある古い噴水から青白い光が放たれ始めた。驚いたソフィアは近づき、光の源を探ろうとした。噴水の水面には、きらめく光の粒子が踊っているように見えた。この光景に魅了されたソフィアは、その瞬間を詩にしたためた。夜の帳が降りて、静けさの中で目覚める光。古の噴水が語る、忘れられた言葉たちを聞く。こぼれる光の粒、時間を超えてつながる私たち。秘められた歴史を、この一滴に見る。その夜からソフィアは庭園の秘密を解き明かそうと決意した。彼女は地元の図書館で古文書を調べ始め、庭園がかつて重要な儀式の場所だったことを知る。その知識をもとに彼女は庭園に隠された過去の物語を探り始めた。調査を進める中でソフィアは庭園を作ったのが一人の呪術師だったという情報に行き当たる。彼は自然の力を利用して都市の中心で平和を保とうとしたとされていた。ソフィアはこの歴史的背景から新たな詩を紡ぎ出した。呪術師の残した庭、静寂の中に秘められた力。都会の心臓で静かに息づく古の魔法。この石畳を歩く足音に時代を超える囁きを感じる。光と影が交わる場所。ここは過去と未来がつながる。庭園の真実を深掘りするうちに、ソフィアは庭園に関わる超自然的な現象が増えていることに気づく。これらの現象が彼女の創作に深いインスピレーションを与え、彼女の詩には以前にない重みと深みが加わった。ソフィアはこの庭園とその謎がただの歴史以上のものを秘めていると確信し、さらにその秘密を掘り下げる決意を新たにする。ソフィアの詩が広く認識されるようになり、屋上庭園の存在も注目を集め始めていた。しかし、この新たな注目が予期せぬ脅威をもたらすことになる。ある日、大手不動産開発業者が庭園の土地を買収し、大規模なビル建設計画を発表したのだ。ソフィアはこのニュースを聞いて衝撃を受け、庭園を救うために行動を起こすことを決意する。彼女は地元の住民や芸術家たちと連携し、開発計画に反対する運動を開始した。彼女の最初のステップとして、庭園での大規模な詩の朗読会を企画する。彼女はこの状況を受けて新しい詩を書き下ろした。手を取り合って立ち上がるこの土地の声。歴史を守るために私たちは一つになる。噴水のせせらぎが過去からのメッセージを伝える。青白い光は未来への希望を灯す。朗読会の日、多くの人々が集まり、ソフィアの詩が庭園の空気を震わせた。彼女の言葉が人々の心に火をつけ、共感と支持を呼び起こした。運動は徐々に力を増し、メディアもこの話題を取り上げるようになった。しかし、開発業者の圧力も強まり、ソフィアとその支持者たちは様々な困難に直面する。この試練の中で、ソフィアはさらに別の詩を朗読し、支持者たちを励ました。困難の中にも、美しさは失われない。屋上の花々よ、堂々と咲き誇れ。この庭園のために、
私たちは声を上げる。連なる心が運命を変える力となる。庭園の運命は未だに不透明であるが、ソフィアと地元コミュニティの結束は固く、彼らは最後まで戦う覚悟を固めていた。ソフィアの死が彼らの行動の背景にある情熱と信念を表しており、彼女自身もこの戦いを通じて新たな創作のインスピレーションを得ていた。開発計画の中止は果たせなかった。新たなビルが屋上庭園の場所に建設されることが決定し、ソフィアと地元コミュニティの運動は結局開発業者の前に屈する形となった。しかし、ソフィアは敗北に打ちひしがれることなく、庭園の記憶を次世代に伝えるための新たな方法を見つけ出した。彼女は庭園が存在した場所に立ち、その美しさと歴史を詩にして地元の図書館に寄贈することにした。ソフィアの詩は屋上庭園がかつて持っていた魔法を未来へとつなぐ架け橋となる。彼女は最後の詩をこのように朗読した。ここにあった花々よ。君たちは永遠に私の心に。ビルの影に隠れても、君たちの美しさは色褪せない。庭園の夢は終わりを告げて、新たな形で息づく。記憶のページをつなぎ、未来への種をまく。朗読が終わると、多くの聴衆が涙を流しながら拍手を送った。ソフィアの詩は人々の心に深く刻まれ、庭園の記憶はこの詩を通じて生き続けることとなった。彼女はその後も試作を続け、屋上庭園の精神を様々な形で表現し続ける。彼女の作品は多くの人々に愛され、彼女自身も詩人としての地位を確固たるものとした。終わりこそが新たな始まり。ソフィアは屋上庭園の物語を終えるが、彼女とその詩は新しい物語を紡ぎ続けるだろう。星空の下の約束。静かな温泉街の夏。リコは大学の夏休みを利用して初めて祖父の古い家を訪れていた。街の古びた通りを歩きながら彼女は周りの風景に心を奪われた。古い木造の家々、湯気を立てる温泉、それに小さな書店やカフェが彩りを加えている。祖父の家は温泉からほど近い小高い丘の上に立っていた。家は少々老朽化していたが、その古さがまた風情を醸し出している。リコは家の中を探索するうちに祖父の書斎を見つけた。壁一面の本棚には詩集や小説、歴史書がぎっしりと並んでおり、彼女の好奇心をかき立てた。夕方、町の中心部で開催されている小さな詩の朗読会に参加することにした。朗読会は温泉街の象徴的な場所である古い木の下で行われ、地元の人々や観光客が自由に詩を読み上げていた。リコも勇気を出して自作の詩を朗読した。その詩は星空と海をテーマにしたもので、聴衆からは温かい拍手が送られた。静かな海に星は語りかける。永遠の輝きを運ぶ風に乗せて、私たちの心の中で星々は永遠の物語を綴る。朗読会の後、一人の青年がリコに声をかけてきた。素晴らしい歌ですね。星と海の描写がとても綺麗でした。青年の名はユウト。地元の詩人で、彼もまた星空の美しさに魅せられて詩を書いているという。二人はすぐに意気投合し、詩についてそれぞれの生き方について語り合った。その夜、リコは祖父の家の庭に出て一人星空を眺めた。今日一日の出来事が夢のように思えた。そして彼女は新しい詩を書き始めた。心の奥底から湧き上がる言葉たちを夜空に浮かぶ星々に託しながら。温泉街の夏の夜は涼やかな風が吹き抜ける。リコとユウトはよく一緒に古い橋の上で星空を眺めた。
二人で過ごす時間は、リコにとって新鮮で刺激的なものだった。彼女の心の中では、言葉が溢れて止まらない。ある夜、二人が橋の上で星を眺めているとき、ユウトがポケットから小さなノートを取り出した。これ、君の歌を聞いて僕が書いた歌だよ。一緒に星を見ながら読んでみたいな。と言い、リコにノートを手渡した。ユウトが読み始めた詩は、星と夜空、そして未来への希望を綴ったものだった。夜空に問いかける星のささやき。私たちの足元を照らす光の道。どこへ続くのだろう、この輝きは。二人の歩む未来へ導いてくれるのかな。詩を聞き終えたリコは感動で言葉を失い、ただ微笑んだ。そして自分も詩を読む勇気が湧いてきた。私も書いた詩があるの。星について君に聞いてほしいな。と言い、ノートを開いた。星たちが綴る夜の調べ、静寂の海を渡る風に乗って、私たちの心に寄り添う。星の光は、夢見る心を照らす、希望の灯火。二人はその後も星空の下で数多くの詩を交わした。それぞれの詩がもう一人の心に新たな光を灯し、二人の絆を深めていった。その夜、二人は将来について語り合った。リコはいつか詩集を出版する夢を、ユウトは詩で世界を旅する夢を語った。そして星空の下で二人は将来、再びこの場所で詩を読み合うことを約束した。温泉街の夏が深まり、リコとユウトの関係も日々密接になっていった。詩を通じて互いの内面を探り合うことで、二人の間には特別な絆が生まれていた。一緒に過ごす時間が増えるにつれ、リコはユウトに対して深い感情を抱くようになる。ある晩、二人は町の外れにある小高い丘へと足を運んだ。丘の上からは温泉街の夜景が一望でき、星空がクリアに見える最高のスポットだった。彼らは毛布を地面に広げ、星空観察を始めた。ここから見る星は、なんだか特別に輝いて見えるね。と、ユウトが言った。リコはうなずきながら、新しく書いた詩を取り出した。この場所と夜空に触発されて書いた詩があるの。聞いてほしいな。と言って読み始めた。遠く離れた星々よ。私たちの小さな願いを聞いて、この広い宇宙の片隅で、二人の夢が交差する場所を照らして、永遠を旅する光よ。いつまでも変わらぬ約束となって、心の灯台として、輝き続けてほしい。詩を聞いたユウトは、リコの創作への情熱と、彼女の心の深さに、改めて感動した。そして彼もまた詩を読み上げることにした。リコが書いた歌に触発されて、僕も星について書いたよ。と言い、ノートから一編の詩を読み始めた。星の光が導く道。それは未知への入り口かもしれない。君と手を取り合い、その一歩を踏み出す勇気をくれる。星空の下、約束した未来へ。二人で歩んでいこう。その夜、二人は星空の下で未来について語り合った。詩の力を信じ、互いに支え合うことを改めて約束した。星々の光に照らされながら、彼らは将来の夢を共有し、その夢に向かって一緒に進むことを決めた。星空の下で交わされた約束は、二人にとって忘れられない一夜となった。その夜の記憶は、彼らの詩に新たな息吹をもたらし、創作への情熱をさらに燃え上がらせた。季節は移り変わり、秋の訪れとともに、温泉街も新たな顔を見せ始めた。リコとユウトの間には、詩を通じた深い絆が築かれていたが、ユウトにとって大きな転機が訪れた。彼が海外の詩学校からのオファーを受けたのだ。これは彼にとって夢のようなチャンスであり、彼はこれを受け入れることを決めた。
優斗がこのニュースをリコに伝えたとき、彼女の心は複雑な感情で満たされた。喜びと同時に別れの寂しさが彼女を襲った。二人は温泉街の見慣れたカフェで将来のことについて話し合った。リコ、君と過ごした時間は本当にかけがえのないものだったよ。でも、これは僕にとって大きなステップなんだ。君もいつか大きな夢を叶える時が来る。その時は僕も遠くから応援しているよ。と、優斗は言った。リコは涙をこらえながら彼に向かって微笑んだ。優斗、ありがとう。私も君が成功することを心から願っているわ。これからも詩を書き続ける。それが私たちの約束だったからね。と答え、彼女は自分の感情を詩に込めて読み上げた。さよならの言葉は言わないわ。ただ、星たちが見守る中、君との約束を胸に刻む。それぞれの道を歩むとしても、私たちの詩は永遠に続く。新しい章が始まる今、君の成功を心から願って。優斗もまたリコへの思いを詩にして返した。遠く離れた場所ででも、君の歌が僕の心に響く。たとえ今は別れの時だとしても、絆は時間を超えて続く。君の夢が叶うその日まで、僕は君を応援し続けるよ。別れの日、二人は最後に温泉街の丘で星空を眺めた。夜空はかつてないほど美しく、星々が二人の新たな始まりを祝福しているかのようだった。優斗は海外へと旅立ち、リコは温泉街に残り、一人で詩人としての道を歩む決意を固めた。その夜、彼女は新しい詩集のアイデアに取り組み始めた。数年が経ち、リコは詩人としての地位を確立していた。彼女の詩集は多くの読者に愛され、地元の温泉街では尊敬される文化人となっていた。季節は再び秋へと移り変わり、街は紅葉で美しく彩られていた。その頃、優斗が海外での学びを終えて日本へ戻ることになった。彼はリコに連絡を取り、温泉街で再会を果たした。久しぶりの再会に、二人は感激し、昔を懐かしむとともに、それぞれの成長を喜び合った。リコ、君の詩集を海外でも読んだよ。君の歌がこんなに多くの人に届いているなんて、本当にすごいことだね。と、優斗が語ると、リコは嬉しそうに笑った。ありがとう。優斗。君の支えがあったからこそ、私もここまで来られたのよ。そして、君が帰ってきたことが、私にとって何よりのプレゼントだわ。と答えた。二人は再びその古い橋へと足を運び、星空の下で詩を交わした。リコはこの日のために特別に書き下ろした詩を優斗に捧げた。長い時間を経て、再びこの場所に立つ、変わらぬ星空の下、君と再び出会う喜び。過去も未来もつなぐ。この瞬間に、私たちの詩は永遠に生き続ける。優斗も感激し、彼はリコへの感謝を込めた詩を返した。遠い地で学んだこと、見た景色、それらすべてが君への思いでつながっていた。帰るべき場所はここ、温泉街。君と共に歌を紡ぐこの場所。再会した二人は詩を通じて再び深い絆を確認し合った。彼らの周りには温泉街の人々が集まり、彼らの詩の朗読を聞きながら、その場の雰囲気に酔いしれた。星空の下、新たな約束が交わされ、二人の未来が再び動き出した。月光を浴びて。月明かりが窓ガラスに静かに映り込む。山間の隠れ家に、美佐子は足を踏み入れた。都会の喧騒から逃れ、
心の余白を埋めるために選んだこの場所で、彼女は久しぶりに深呼吸をした。空気は冷たく、それでいてどこか懐かしい香りが漂っている。壁の時計は静かに時を刻んでおり、その音だけが部屋に響いていた。彼女が暖炉に火を灯すと、部屋にほんのりと暖かい光が広がり始める。火の揺らぎが唯一の動きで、それがまた彼女の心を落ち着かせた。美佐子は、ここで何を書くか、どんな詩が生まれるのかを想像しながら、暖かな火を見つめていた。そして、彼女は一冊のノートを手に取り、自分が書いた詩を静かに朗読し始めた。月光を浴びて、静寂の中で囁く風が、冬の終わりを告げる。私はここにいる。過去の影から解放されて、新しい光に向かって歩き出す。すると、外から足音が聞こえてきた。誰かがドアを叩く音に、美佐子はハッとした。こんな時間に、こんな遠くの山小屋に、誰が？疑問に思いながらドアを開けると、そこにはかつての恋人であり、同じく詩人の純一が立っていた。久しぶり、美佐子。君は想像していたより、山がよく似合ってる。純一は笑顔でそう言い、手には古ぼけたノートを持っていた。それは、二人がかつて交わした詩のノートで、思い出深いものだった。彼はノートを広げ、美佐子に向かって、自らの新しい詩を朗読し始めた。その詩は、月光に照らされた雪の情景を描いており、美佐子は、その言葉に心を打たれる。純一、こんな素敵な詩をありがとう。彼女は言った。でも、どうして、ここに？君がここに来たと聞いて、何か新しい始まりがあるかもしれないと思ってね。僕たちの詩も、もしかしたら、新しいページを開けるかもしれない。その夜、二人は長時間にわたって詩について、生活について語り合った。久しぶりの再会と詩の交流が、美佐子の中で、新たな情熱を呼び覚ますのだった。美佐子と純一は、山間の隠れ家での朝を迎えた。窓の外には、霜が降りた草原と、遠くにそびえる山々が静かに光り輝いていた。朝の空気は冷たく、それでも二人はコートを羽織り、散歩に出かけた。森の小道を歩きながら、純一が話し始めた。美佐子、ここは本当に美しいね。自然の中にいると、何かが心の中で溶けていくようだ。美佐子はうなずきながら、ふと足を止めた。彼女の前に広がるのは、霜に覆われた草原で、その上を光が舞っていた。彼女は深呼吸をして、その景色を胸に刻む。純一、私、長い間、何かに縛られている感じがしていたの。でも、ここに来て、君と話して、少しずつ何かが溶けていく感じがする。純一は彼女の手を取り、にっこりと笑った。それは良いことだ。詩人としての君がまた輝き始めたんだね。その日の午後、美佐子は一人で庭に出て、小さな池のそばで瞑想を始めた。目を閉じて深く呼吸を続けるうちに、心の中の声が聞こえてきた。それは新しい詩の一節だった。彼女はすぐにノートを取り出し、書き留めた。風に吹かれて、葉が一つ池に落ちる。小さな波紋が広がり、私の心もまた広がりを見せる。純一は遠くからそれを見ていた。彼は美佐子が自分自身と向き合い、新しい詩を紡ぎ出す様子に感動し、彼女の成長を静かに見守っていた。夕方になると、二人は再び火を囲み、今度は美佐子が新しく書いた詩を純一に朗読した。純一は深くうなずき、彼女の詩の美しさと深さに賛辞を送った。美佐子、これは素晴らしい。君の詩にはいつも新鮮さがある。自然と共にある時間が君の才能を解放してくれるんだね。その夜、二人は星空の下で未来について語り合った。美佐子の心には久しぶりに平和と創造の喜びが満ちていた。彼女は新たな詩の冒険が始まったことを感じ、
心からの笑顔を純一に向けた。朝の光が部屋に差し込む中、美佐子は昔の詩のノートを広げた。彼女の前には若かりし日の彼女が書き綴った言葉たちが並んでいる。詩人としてのキャリアの初期に書かれたこれらの詩は、彼女の夢と恐怖、愛と失望が交錯する様子を映し出していた。これを見て、純一。私がどれだけ変わったか、わかる？美佐子が純一に問いかけた。純一はノートを覗き込みながら、静かにうなずいた。人は変わるものだよ。君の詩も、君自身もね。二人は一緒にその詩を読み進めた。一編一編の詩には、それぞれに美佐子の過去が息づいており、彼女自身も忘れかけていた情熱や痛みが再び心に響いてきた。それぞれの詩には、特定の出来事や感情が込められており、読むことで過去の自分に再会するような感覚に陥った。この詩は大学を卒業したばかりの頃に書いたの。不安でいっぱいだったけど、何か大きなことを成し遂げたいという希望に満ちていたのよ。純一は彼女の言葉に深く共感し、彼自身の若き日の作品を思い出した。僕もだよ。あの頃は世界が僕たちのものに思えた。昼下がり、美佐子は詩の中で特に心に残る一節を見つけた。それは失恋を経験した後に書いた詩で、その痛みとともに成長する過程が綴られていた。この詩を書いたとき、本当に辛かった。でも今、これを読むと、その痛みが私を成長させてくれたんだと感じるわ。純一は彼女の隣に座り、手を握った。美佐子、それが詩だよ。僕たちの経験を形にして、未来の自分たちや他の誰かに伝える。それに過去を受け入れることが未来への一歩になるんだ。夕方、二人は庭で小さな火を囲みながら、これから書く詩について話し合った。美佐子は過去の自分と和解し、新たな創造へと進む決意を固めた。彼女は詩のノートを新たに開き、ペンを取った。これからの詩は、過去の私も、今の私も、未来の私も、すべてを受け入れる詩にしよう。純一は彼女の決意を見て、心からの支持を示した。美佐子、その詩を読むのを楽しみにしているよ。その夜、星空の下で、二人は新たな詩のページを開いた。美佐子の心には、過去との和解から生まれる、新しい詩の言葉が満ち溢れていた。朝日が山間のコテージを柔らかく照らす中、美佐子は窓辺で深く考え込んでいた。純一との再会がもたらした喜びと、共に過ごした時間の終わりが近づいている現実が、彼女の心に交錯していた。詩のページをめくりながら、彼女はそっとため息をついた。純一、もうすぐお別れね。純一は彼女の隣に座り、優しく微笑んだ。美佐子、ここでの時間は忘れられないものになるよ。でも、別れがあるからこそ、また新しい何かが始まるんだ。二人はコテージの周りを歩き、これまで共有した詩の話や詩に込めた思いを語り合った。美佐子は純一との別れを前にして新しい詩を書き始めた。その詩は彼との時間を繊細に綴るものだった。月が満ちてまた欠ける。私たちの時間もそうして循環する。君と過ごした日々は星の光のように決して消えることのない美しい記憶。この詩を書き上げた美佐子は純一にそれを読み聞かせた。純一は深く感動し、彼女の成長と変化を称賛した。美佐子、君の詩は本当に美しい。君の言葉からは別れの悲しみだけでなく、新しい始まりへの希望も感じられる。その日の夕暮れ、純一は美佐子に別れを告げた。彼は都市へと戻り、新たな詩の旅を続けることになる。美佐子は彼を温かく見送り、一人でコテージに戻った。彼女は暖炉の前で新しいノートを開き、新たなページを綴り始めた。
夜が深まるにつれて、美佐子の心には新しい詩が浮かび上がってきた。別れという経験が彼女の中で新たな創作の源となり、彼女はその感情を詩に変えていった。別れの後に見える景色は、時には寂しく、時には明るい。君との思い出が私の死を照らし続ける。美佐子は新しい詩の冒険が始まったことを感じ、彼女の中で新たな創造の喜びが満ち溢れていた。星空の下、彼女は未来への扉を静かに開いていった。山間の隠れ家の窓から穏やかな朝日が部屋を照らし出していた。美佐子は机に向かい、最後の一編を書き上げていた。これまでの数ヶ月間で、彼女は自分自身の心と向き合い、深い自己理解とともに、新しい詩集を形成していった。今、その集大成とも言える作品が完成しようとしていた。これで全部だ。彼女はそっとつぶやいた。詩集のタイトルは、月光を浴びて。美佐子は、この詩集を通じて、月の満ち欠けのように変わりゆく感情と、経験を綴っていた。彼女自身の変化、純一との出会いと別れ、そして、それがもたらした新しい視点が、詩の一行一行から感じられた。完成した詩集を手に、美佐子は、都市の小さなギャラリーで開催される発表会へと向かった。親しい友人や、過去に彼女の詩を愛してくれた読者たちが集まる中、美佐子は自信を持って新しい詩を朗読した。ここにいるすべての人に感謝します。新しい詩集、月光を浴びては私の旅の記録です。別れも出会いもすべてが私をここに導いてくれました。彼女の言葉に会場からは温かな拍手が送られ、多くの人が彼女の詩に感動し、共感を寄せた。詩集の中の詩は読者にとっても新たな発見となり、それぞれの心に異なる感情を呼び覚ました。発表会が終わり、美佐子は一人ギャラリーを後にした。夜空を見上げながら、彼女は心から満足感を感じていた。新しい詩集は自分自身との和解だけでなく、他の人々とのつながりをも再確認するものとなった。これからが本当の始まりだ。美佐子は星に照らされながらそうつぶやき、新しい章への一歩を踏み出した。彼女の詩人としての旅はまだまだ続くのだった。夢見る時の歌。都会の喧騒を離れたトールは静寂を求めて小さな海辺の町へと移り住んだ。新しい生活の始まりは彼にとって大きな転機だった。彼の新しい家は海が見える小高い丘の上にある一軒家。朝目覚めれば窓からは広大な海が望め、夕暮れ時にはその海が金色に染まる。町の人々は温かくトールが詩人であることを知ると興味深く話を聞いてくれた。町のカフェでコーヒーを飲みながら地元の人たちと交流する時間は彼にとって新鮮な刺激となった。ある日海岸を散歩していると波打ち際に打ち上げられた古びた瓶が目に留まった。興味を持ったトールはそれを拾い上げると中にはしっかりと封をされた古い手紙が入っていた。手紙の内容は詩の一節で作者不明の美しい言葉が彼の心に響いた。この詩の作者を探すことが彼の新たな目標となる。トールは海岸の岩に座り、潮風に吹かれながらその詩を声に出して読み上げた。時の波に乗り、運ばれてきたことの葉よ、沈黙の海を渡り、我が心に寄せてきたり、月光に照らされた夜に、君を思う。永遠の愛を誓う、海の誓い。この詩の一節をきっかけに、トールは町の図書館で古い記録を調べたり、長老たちの話を聞いたりするうちに、町の歴史と深くつながっていく。その過程で出会った様々な人々は、彼にとって新しい詩のインスピレーションとなり、彼の創作活動に
新たな息吹をもたらす。海辺の町での新生活が始まって数週間、トールは徐々に町のリズムに馴染み始めていた。彼は特に早朝の海岸がお気に入りで、太陽が昇る前から砂浜を散歩し、その静けさの中で新しい詩を綴っていた。ある朝のこと、彼は通常のルートを少し外れて岩場の方へと足を伸ばした。そこは普段人の姿を見かけない静かな場所で、海と空が一体となる景色が広がっていた。トールはその景色に心を奪われ、思わず声に出して詩を読み始めた。静寂の朝、紅に染まる海原を光がかすめ、風が運ぶ希望の歌。私はこの岩に座り、世界の始まりを聞く。君の声が波の音に隠れても。詩を読み終えた時、彼は不意に後ろから声をかけられた。振り返ると、そこには若い女性が立っていた。彼女は地元の画家で、この美しい景色を描くためによく岩場を訪れていたという。二人は自然と会話を始め、芸術に対する情熱を共有する中で、互いに深い感銘を受けた。女性画家、マユは、トールの詩に触発され、彼と一緒に街の景色や人々をテーマにした共同プロジェクトを始めることを提案した。トールもこの提案に興奮し、二人の新たな創造活動が始まった。このプロジェクトは街の小さなギャラリーで展示会を開くことからスタートし、トールの詩とマユの絵画が一堂に会することとなった。準備の日々は忙しくも充実しており、トールは久しぶりに創作の喜びを心の底から感じていた。ギャラリーでの展示会が近づくにつれて、トールとマユはさらに緊密に協力し合うようになった。日々の作業を通じて、二人の間には特別な信頼関係が築かれていった。トールはマユの色使いから新たな詩のインスピレーションを受け、マユはトールの言葉から画面に新たな命を吹き込んだ。展示会の前夜、トールは完成した作品を前にして、感激のあまりまた詩を口にした。夜空の下、星の光に導かれ、我々の創作は一つになる。色と言葉が交差する場所で、新たな世界が息づく。展示会の日、街の人々がギャラリーに集まり、トールとマユの作品に感動していた。詩と絵が一緒になった作品は、見る者に強い印象を与え、多くの人がその深い意味を感じ取っていた。この成功を受けて、トールはマユと共に街の外へと作品を展示しに行くことを決意した。二人は地元のメディアに取り上げられ、さらに大きなプロジェクトへと手を広げていくことになる。しかし、この新しい試みが、二人の関係に亀裂を生じさせることにもなった。トールは、マユの野心的なアプローチに戸惑いを感じ始め、マユは、トールの保守的な姿勢に、フラストレーションを抱くようになる。この状況は、彼らが直面する、新たな試練となる。トールとマユの間の緊張は、町外での展示会の準備が進むにつれて高まっていった。互いに芸術に対する熱意は変わらないものの、展示の方向性や表現の方法について、意見が分かれ始めていた。ある夕暮れ時、二人は海岸に座り、波の音を聞きながら、それぞれの思いを共有した。トールは自分の不安を詩に託し、マユに向けて読み上げた。波のように、時にはぶつかり合い、時には寄り添う二つの心。異なる色が混じり合い、新たな景色を作り出すのだろう。この詩を聞いたマユは、トールの真摯な気持ちを感じ取り、自分の姿勢を見つめ直すきっかけとなった。二人は、お互いの芸術に対する理解を深めるために、それぞれがどのように感じ、どのように表現したいのかを語り合った。この対話が新たな共感を生み出し、トールとマユは元の協力関係を取り戻すことができた。二人の合同展示会は大成功を収め、批評家だけでなく一般の観客からも高い評価を受けた。
展示会が終わった後、徹は、まゆと共に町に戻り、その経験をもとにさらに多くの詩を書いた。まゆも、新しい作品の中で、徹の詩を取り入れ、二人の芸術は、さらに深いレベルで結びついていった。何ヶ月もの共同作業と、展示会を経て、徹とまゆは、それぞれの芸術的な道を確立するに至った。彼らの最後のプロジェクトは、町を代表する文化祭での大規模な展示となった。この日のために、二人はこれまでのすべての経験を集大成し、新たな共作を披露することに決めていた。文化祭の日、徹は自信を持って新しい詩を朗読し、まゆの絵画と共に展示された。彼の声には力が宿り、聴衆を引き込む魅力があった。一緒に歩んだ日々、すべてが詩になり、君のブラシから流れる色とともに、私たちの物語はここに刻まれる。時を超え、永遠に残る絆として。この詩とまゆの絵が一体となった作品は多くの人々に感動を与えた。それはただのアート作品以上のものであり、二人の間の深い絆と成長の証となっていた。文化祭が終わる頃、徹とまゆは新たな道を模索し始めるが、常に互いを尊重し、支え合う関係を保つことを誓った。彼らの芸術的な旅は一つの区切りを迎えたが、その旅はまだまだ続くのだった。穏やかな海の物語。潮風が花の髪を優しく撫でる中、彼女は海岸沿いを散歩していた。小さな漁村の朝はいつも穏やかで、空は広く、海は静かだった。花はここに戻ってきてから心の平穏を取り戻していた。東京での喧騒とは無縁の、この地で彼女は自分の詩を紡ぎ出す日々を過ごしている。歩を進めるうちに、花の目に砂浜に半ばうずもれた古いボトルが止まった。彼女は好奇心に駆られて、それを手に取り、ボトルの中にあるものを取り出した。それは年代を感じさせる厚い紙でできた手紙だった。文字はやや焦っているものの、まだ読むことができた。手紙には見知らぬ船乗りが書いたとみられるメッセージが記されており、何十年も前の日付が打ち出されている。長い旅の末、私はこの村にたどり着いた。ここには、私が海を渡って学んだすべてを詩にして残そうと思う。だが、この詩が未来の誰かの目に触れることがあるとは、思ってもみなかった。手紙を読み終えた花は、この船乗りが一体何を見て、何を感じ、どんな詩をこの村に残したのか、そのすべてを知りたいという強い願望に駆られた。彼女は手紙とともに見つかった古い地図を広げ、船乗りがかつて歩んだであろう道をたどる、決心を固めた。そして、花は自らも詩を紡ぎ始める。海の息吹、岸辺に響く、遠い記憶、波に乗り、時を超えて、この地に届く、過ぎ去りし日々の静かな歌。村の図書館へと足を運ぶ花。彼女はその古い手紙が指し示す過去の謎を解き明かす手がかりを探し始めるのだった。花は村の古い図書館の重い扉を押し開けた。中は静かで時間がゆっくりと流れているような空間だった。壁一面に並ぶ古書は何世代にもわたる村の記憶を守っているかのようだった。彼女は受付で地域史に関する資料を求め、図書館員の案内で特別資料室に通された。部屋には大きな窓があり、外の光がたっぷりと差し込んでいた。花は手紙に記された日付と一致する年代の文章を手に取り、ゆっくりとページをめくり始める。文書には船乗りたちの記録や当時の村の出来事が詳細に記されていた。彼女は特に船乗りの記録に注目し、その中から彼女が持っている手紙を書いたかもしれない人物の名前を見つけ出そうとした。時間が経つにつれ、花は村の過去に深く没入していった。
そしてついに、彼女の手紙と同じ年代に、村に滞在していたと記された船乗りの記録を発見する。彼の名前は、ジェームズ・モリソン。彼は遠い国からやってきた冒険家で、村には数ヶ月間滞在していたらしい。彼の記録の中には、彼が村の美しさに魅了され、何度も海岸で詩を書いたことが記されていた。花は、ジェームズが書いたとされる詩の一節を見つけ、心を打たれる。彼の言葉に触れることで、花自身も詩を書くインスピレーションを受け、彼の詩と対話するように、自らの詩を紡ぎ始める。過ぎ去る波は、時の声。潮の囁き、遠い記憶を運ぶ。この岸辺で、私は見つけた。心の安らぎと、過去への扉。彼女は、この詩を自分のノートに書き留め、ジェームズの足跡をたどることで、自分自身の詩的な旅も深めていくことを決意する。図書館で過ごした1日は、花にとって多くの発見とともに、新たな創造のきっかけを提供した。夕暮れ時、図書館を後にした花は、心新たに自分の道を歩む覚悟を固める。彼女は、ジェームズの詩が示すように、過去と現在をつなぐ、架け橋としての役割を果たすことを望んでいた。花は、図書館での発見に心を躍らせながらも、ジェームズ・モリソンが残した影響が、現在の村にどう反映されているかを探るため、村の長老たちを訪ねることにした。彼女は村の各家を回り、高齢の村人たちと話をするうちに、彼らが語る過去の話に耳を傾ける。一人の老船長がジェームズのことを覚えていた。彼は若い頃、ジェームズから多くの話を聞いたという。老船長によれば、ジェームズはただの船乗りではなく、遠い国々の文化や詩を村にもたらしたことで、村に小さな変革を起こした人物だった。彼の影響で、村の人々は外の世界に興味を持ち始め、いくつかの家族は航海に出るようになったという。この話を聞いた花は、ジェームズが過去に村に与えた影響と、彼の詩が現代の村の文化にどのように生き続けているかをさらに探求したいと感じた。彼女はこの新たな発見を詩に織り交ぜることを決意し、海岸に座って新しい詩を書き始めた。古い船は遠くへ行き、新しい波が押し寄せる。過ぎ去りし船乗りの歌、今もここに響く。彼の足跡は、時を超えて砂に残り、私たちの心に、新たな旅の夢を描く。この詩を通じて、花は過去と現在がどのようにつながり、互いに影響し合っているのかを表現した。彼女は、その日の夕方、村の公会堂で開かれた小さな集まりで、この詩を朗読する。集まった村人たちは、彼女の詩に感動し、自分たちの村が持つ豊かな歴史と外の世界とのつながりに新たな誇りを感じた。花は詩を朗読した後、村の人々からジェームズや他の船乗りたちの話をさらに多く聞くことができた。彼女はこれらの話を集め、村の過去の物語を記録として残す計画を立て始める。夜が深まるにつれ、花は村の静かな海を見つめながら、自分が果たすべき役割と、この村に残すべき新たな詩の構想について考え続けた。新たなインスピレーションを得た花は、ジェームズ・モリソンがかつて詩に込めた情熱と、その詩が残した足跡をさらに深く探るため、村の周辺地域を訪れることに決めた。彼女は、ジェームズが訪れたとされる古い灯台や隠れた入り江、彼が愛したという古きが多く残る森を訪れる。これらの場所で彼が詩に込めた自然の美しさや哲学を感じ取ろうとした。花はそれぞれの場所で自分の感じたことや考えたことをノートに記録する。そしてそれらの記録をもとに新たな詩を書き始める。彼女はジェームズの視点を取り入れつつ自分自身の感受性を織り交ぜ時代を超えた共鳴を試みる。灯台の光は遠くへ導き、古きは時を語る。波は永遠の旅人、風は歴史を運ぶ。この地で織りなされる物語に耳を傾け、
足元の砂に新たな詩の種をまく。この詩は、花が感じた自然の恒常性と変遷を象徴しており、ジェームズの残した影響が、現代にどのように生き続けているかを示すものだった。彼女は、この詩を村の次世代に伝えるための文書としてまとめることを決意する。また、旅の途中で出会った地元の画家や詩人たちとの交流も、花に新たな視覚をもたらした。彼らは、それぞれの芸術を通じて、この地域の美しさや歴史を表現しており、花は彼らの作品にもインスピレーションを受ける。花の旅は彼女自身のアイデンティティと彼女が所属するコミュニティの一員としての役割を再確認する過程となった。彼女はジェームズと同様に自分の詩で人々に影響を与えることができると確信し、既存語の文化祭で新たな詩を発表する準備を整えた。花の旅は彼女に多くのインスピレーションを与え、村に帰ってきた彼女は、そのすべてを村の伝説と題した一冊の書にまとめ上げた。この書はジェームズ・モリソンの詩から始まり、彼が残した影響、そして花自身がこの旅で得た洞察と詩を綴っている。それは過去と現在、そして未来をつなぐ一つの架け橋となることを意図していた。彼女は村の文化祭の最終日、新しい図書館の前で、その書を公開し、自らの詩を朗読することにした。夕暮れ時、海からの風が涼しく吹き抜ける中、村人たちは新しい図書館の庭に集まり、花の朗読を聞いた。海は過去を語り、風は未来を告げる。この地に生きる私たちは、波のゆりかごで眠る。ジェームズの詩は灯台の光、導く星となり、私の言葉は波となり、岸辺に希望を運ぶ。この詩の朗読が終わると、聴衆からは温かい拍手が送られた。花の詩は村の新しい伝説として受け入れられ、彼女の作品は村の図書館に特別な場所を与えられることになった。彼女は自分のルーツと村の歴史を再確認し、その両方を未来につなげる役割を果たした。その後も花は村で詩を書き続け、時には地元の学校で子供たちに詩の読み書きを教えるワークショップを開催するなど、コミュニティに積極的に貢献していった。彼女の詩と村の伝説は村だけでなく周辺地域にも影響を与え、多くの人々にインスピレーションを提供し続けた。村の文化と連綿と続く詩の伝統を守りながら、花は自身の創造性を通じて、過去の教訓と未来の希望を結びつける橋渡し役としての自分の役割を、確固たるものとした。一枚のハガキ。トーマスは南米の古都の石畳を歩いていた。市場の喧騒が彼の思考をかき乱しながらも、その日の彼の目的ははっきりしていた。彼は特別なハガキを探していた。市場の一角に設けられた古物商の店で、彼はついにそれを見つけた。汗せたインクで書かれた文字がほとんど読めないほどだったが、なんとかメッセージを解読しようと、彼は眉を寄せた。遠い地で待つ者へ。この言葉が何を意味しているのか、答えを求める旅がまた一つ始まろうとしていた。トーマスはハガキを手に取り、ふと目を閉じた。彼の心に浮かんだのは次の詩の一節だった。遠く離れた場所にも心をつなぐ一筆がある。その文字には力が宿り、時間を超え、距離を超えて我々を導く。ハガキを胸に抱え、トーマスは再び石畳を踏みしめた。市場を抜け、彼はことの外れにある小さなカフェへと向かった。ここで彼は次の目的地を決める。このハガキが彼をどこへ導くのか、その答えを見つけるために、カフェのテーブルにハガキを広げながら、トーマスは静かに微笑んだ。新しい冒険が始まることに、心からの喜びを感じていた。
彼の旅は、この一枚のハガキによって、新たな方向を示されたのだ。トーマスは、ブラジルの静かな村へと、足を運んだ。彼の探求の目的は、ハガキの元の持ち主であると思われる人物の足跡をたどることだった。村は緑豊かで、その自然の中に溶け込むようにして、小さな家々が点在していた。村の入り口で、彼は地元の案内人、リナと出会う。彼女は、この地の歴史に詳しく、トーマスの探求を手助けしてくれることになった。二人はまず、村の中心にある小さな教会へと向かった。その壁には古い写真や手紙が飾られており、村の過去の物語が訪れる者たちに語りかけていた。リナは指を一枚の写真に向け、この人物こそが、あなたが探している、ハガキの主かもしれませんね。と教えてくれた。写真の中の男性は海を背に微笑んでいた。トーマスはその夜、村の古いカフェで詩を書き始めた。彼はその日見たもの、感じたものすべてを詩の中に注ぎ込んだ。過ぎ去りし日々より静かなる風が語る。古い写真の微笑みは遠い記憶を呼び覚ます。その瞳に映る海は潮騒の歌を奏で、我々の心を遠くへと誘う。それは過去への旅であり、再び帰るべき場所への誘い。翌日、トーマスとリナは写真の背景に写っていた海岸へと向かった。海岸線に沿って古びた灯台が立っており、その風景が写真と驚くほど似ていた。トーマスは灯台の内部を探索し、隠された小さな部屋で古い手紙の束を見つけた。その手紙から彼はハガキの持ち主がかつてこの村で愛された人物であったこと、そして突然の事故で亡くなったことを知る。手紙を読んだ夜、トーマスは新しい詩を書いた。闇夜に光る灯台、導きの光を失いし日。波の音は今もその悲しみを運ぶ。けれども、この手紙には愛が残り、時間を超えて心を温める。かつての笑顔が今、私たちの間に生きている。この詩を村の人々と共に読み上げたとき、彼の言葉が彼らの心に深く響いた。村の人々はトーマスを受け入れ、彼の探求がさらに地元の伝説や歴史に触れるきっかけとなった。トーマスはブラジルの小さな村での生活にすっかり馴染んでいた。村の人々との交流を通じて、彼は日々新たなインスピレーションを得ていた。ある日、村の長老から招待を受け、彼は長老の家を訪れることになった。長老の家は村の外れにある古い木造の家で、長年の風雨に耐えてきた。その佇まいは何か古い物語を秘めているかのようだった。長老はトーマスにハガキの持ち主に関連する過去の物語を語り始めた。それは数十年前のこと、村がまだ若かった頃の話で、ハガキの持ち主は村で愛されていた船乗りだった。彼は遠い海へと旅立つたびに村に残した恋人にハガキを送り続けていた。しかし、ある嵐の日、彼は海で命を落とし、その後も彼のハガキは時折村に届くという不思議な話だった。この話を聞き、トーマスは深い感動を受け、その夜新たな詩を書き上げた。海の彼方から届けられるハガキ、風に乗り、波を越えて、恋人たちの間の約束は、時を超えて守られる。その文字たちは潮の匂いを帯び、かつての愛を今に伝える。海は彼を奪い、しかし彼の心はここにとどまる。翌日、トーマスは村の学校で、この詩を子供たちに読み聞かせた。子供たちは、このロマンチックな話に夢中になり、トーマスに海の物語をもっと聞かせてほしいとせがんだ。それからの日々、トーマスは村の学校で定期的に読み聞かせを行い、子供たちに詩の美しさを教え、彼らの想像力を育てていった。数週間後、トーマスは村の図書館で、ハガキに関連する古い日記を見つけた。
その日記は、はがきの持ち主と、その恋人の日常と、彼らが共に過ごした日々の記録が、詳細に書かれていた。トーマスは、この日記をもとに、彼らの愛の物語を、詳細に描いた詩を書き始めた。月明かりの下で二人は語り合い、星空の下で誓いを交わす。その愛は海を越えても変わらず、嵐の夜も彼らの絆を強くする。手紙の一つ一つが愛の証、時間を超えても色褪せない。彼らの話は今も村に生き、永遠の愛を我々に教える。この詩は村の年間祭典で発表されることになり、トーマスはその準備に取り掛かった。祭典の日、彼の詩が朗読された瞬間、村の人々は感動で涙を流し、彼らの間に新たな絆が生まれた。ペルーへの旅立ちの前夜、トーマスは村の小高い丘で夜空を眺めていた。彼の心は期待とワクワクでいっぱいだったが、同時にブラジルの村での日々への愛着も感じていた。星々がきらめく中、トーマスは新たなハガキに目を留めた。それは明るい色彩で描かれたペルーの風景が特徴で、未知の地への誘いを感じさせるものだった。彼はそのハガキを手にペルーへの長い旅を始めた。飛行機とバスを乗り継ぎ、ついに彼はペルーの古都クスコに到着した。その町の古い石畳と壮大なインカの遺跡はトーマスに強い印象を与えた。彼は町の中心で開かれている市場を訪れ、地元の工芸品や食べ物を楽しんだ。市場でのひとときの後、トーマスはクスコ郊外に位置する神秘的なマチュピチュへと向かった。この壮大な遺跡の前で、彼は新しい詩、道への誘いを書き始めた。遥かなる山々よ、静寂と神秘に満ちて、古の民の足跡をたどりながら、我が心は新たな旅に目覚める。空高くそびえるピークは、過去への門を開き、時の流れを超えた物語を語る。この地が見守る歴史の重みに、我はただ畏敬の念を抱く。マチュピチュの頂で詩を読み上げると、その場に居合わせた他の旅行者たちも、彼の言葉に引き込まれた。彼らはトーマスの詩の力に感動し、それぞれの心に残る何かをペルーの地で見つけようとした。トーマスはペルーで過ごした数日間を通じて多くの新しい友人を作り、彼の詩の集中テーマになる文化と自然の美しさに触れ続けた。彼はペルーの土地とその人々の生活が織りなす物語に心から魅了され、次々と詩を紡ぎ出した。ペルーからの帰路、トーマスは飛行機の窓から見える夜空に向かって新たな詩をつぶやいた。星々よ、お前たちの古い物語を聞かせてくれ。我々は皆、旅の途中、永遠の探求者たち。この地球という星の上で、我々はつながり、学び、成長する。そして、新たな旅がまた始まる。未来への道は、過去からの贈り物。トーマスはペルーでの経験を通じて自身の創作への情熱を一層深め、彼の詩はさらに多くの人々に感動を与え続けることになった。ペルーでの冒険を終え、心に新たな詩と多くの思い出を刻み込んだトーマスは再びブラジルの村へと帰ってきた。村の人々は彼の帰還を温かく迎え、彼が旅から持ち帰った物語と詩を聞くことに熱心だった。彼の詩は旅の経験を通じてさらに深みを増し、村の祭りでの発表が待ち遠しかった。祭りの日、村の広場は色とりどりの飾りでいっぱいになり、音楽が空気を満たしていた。トーマスはステージに立ち、旅の中で生まれた詩、帰郷を朗読した。遠く離れて知ったこの地のぬくもり、山々の静寂、星の輝き、そして海の語る古い言葉。帰る場所はここ、緑豊かなこの村。旅の終わりに見つけた心の安らぎとつながりの喜び。みんなが待つ家、開かれた扉。それぞれの旅から帰ってくる
私たちの場所。彼の言葉が終わると、村の人々から温かい拍手が送られた。彼らは彼の死に感動し、その言葉が心に響き、自分たちの日常に新たな光を投げかけることを感じた。トーマスはその夜、村の老人たちと長く語り合い、若者たちは彼から試作の技術を学ぼうと集まった。彼の旅は彼自身だけでなく村全体にも影響を与え、新しい絆で結ばれた共同体の一部となった。彼の詩集は後に出版され、彼の冒険と発見の記録として世界中で読まれることになった。トーマスの詩は遠く離れた人々にも届き、多くの心に触れる力を持っていた。